コロナウイルスのニュースに隠れて報道頻度が少なくなっていますが、中国の南西諸島領海への侵入は毎日のように繰り返されています。中国だってコロナウイルスの再感染が広まっているはずなのに、巨大人口を背景に次々と艦艇を送り込んでくるのには全く辟易しますよね。日本はこんな中国への抑止力を強化する目的でミサイル部隊の離島4島への配備計画を発表しました。今回はこのミサイル部隊について見ていきたいと思います。最近中国は九段線という地図上の線を持ち出し、南シナ海における海洋権益を一方的に主張し始めました。それどころか南シナ海の島々の実効支配を確立するために陸上基地の造成まで進めたのです。中国の海洋進出は今に始まったことではありませんが、ここ数年露骨に強引なものになっていますよね。経済大国として自信がありふれているから怖いものはないということなのでしょうか。ところでこの九段線ですが、誕生は70年ほど前の1953年昭和28年まで遡ります。当時中国大陸は毛沢東、不立いる共産党が支配し、共産党との権力争いに敗れた蒋介石は国民党と共に台湾に渡り支配していました。大陸に中華人民共和国が、台湾には中華民国があり、対立していたのです。そんな中でこの2国が南シナ海に勝手に線を引きました。その線が九段線で、それぞれの権利を主張したものでした。その九段線を今になって持ち出し、南シナ海の領有権を主張するのですから、中国もなりふり構わなくなってきているのかもしれませんね。しかし九段線そのものが台湾と中国との間の取り決めですから、それを根拠にするということは台湾を他国として認めているという前提になりませんか。九段線についての中国の主張は諸刃の刃になりかねないとも感じられます。さて日本と中国の関係ですが、言わずと知れた東シナ海の尖閣諸島領有権問題ですよね。日本領なのですが、接続水域や領海に侵入する中国海峡の艦艇と海上保安庁の巡視艇との激しいせめぎ合いが何度も何度も発生しているのです。それだけではなく、中国は台湾にもちょっかいを出しています。九段線のところで説明した通り、歴史的に対立している台湾は中国にとっては目の上のタンコブ、もしくは喉に刺さったトゲのようなものでしょう。台湾は自国領と声高に主張していましたが、近年は実力行使に出ているようです。台湾の防空識別圏に中国軍機が侵入して挑発行為に及ぶことは一度や二度ではありません。覇権主義の中国の果てしない野望と、それに対抗する日本、アメリカを中心とした西側諸国も軍事的活動を展開するので、南シナ海、東シナ海、フィリピン海など西太平洋全般が一触即発の緊急事態を迎えそうな状態になっているのです。中国が海上に勝手に作った防衛ラインは九段線だけではありません。第一列島線という言葉はご存知でしょうか。中国が対アメリカを想定して東シナ海に設定した防衛ラインのことです。その中には九州南海上から台湾に連なる南西諸島、大隅諸島、奄美諸島、沖縄諸島などが含まれているのですが、一般にはあまりというよりほとんど知られていないでしょう。中国が勝手に作った線ですが、それを前提条件に考えると、万が一アメリカと対決することになったら、中国は
日本の領土である南西諸島を防衛ラインとして死守し、その内側にアメリカ軍、日本の自衛隊の艦船、航空機などは侵入させないと宣言していると同時ことなのです。何回も言いますが、南西諸島は日本の領土です。勝手に他国の領土を防衛線に決めたということは、中国がアメリカと戦闘状態に陥れば、日本の島々を中国軍基地として占領し、アメリカ軍を阻止すると公言しているようなものです。先日も中国海軍とロシア海軍の艦艇が日本海から津軽海峡を通り抜けて太平洋に出た上、これ見よがしに航行し、伊豆諸島と小笠原諸島の間を通過して、九州の大隅海峡を抜けて東シナ海に入るといったデモンストレーション航海が行われました。日本は海域の広い津軽海峡と大隅海峡は国際海峡として公海部を設定しています。なので、その公海部分を平時に外国艦艇が通過することは承認していますから、中国海軍とロシア海軍が通過したのは法的にも全く問題はありません。と言っても、日本の近海を他国の軍艦が通過するというのは気分のいいものではありませんよね。二つの海峡には一般の船も航行しているわけですから、武器を備えた軍艦を間近で目にした乗組員の心情を想像すると薄気味が悪いです。この二国の行動は、日本、アメリカ、オーストラリア、インドのクワッドやアメリカ、イギリス、オーストラリアのオーカスなどの対中国共同包囲網のような新しい安全保障の枠組みに対抗したものと考えられます。しかし、タイミングが悪かったのか、中国、ロシアはそれを狙っていたのか、日本は衆議院選挙を控えた時期だったので、この威嚇航海は話題にはなりませんでした。といっても、当事者である防衛省と政府は、着々と対策を講じていて、防衛省は、現在陸自に配備されている人に、意識地対艦誘導弾の長射程化開発を急がせているそうです。この人に、意識地対艦誘導弾というのは、射程が百数十キロメートルと長く、重ね、装輪車両に乗せた発射筒から発射できるミサイルで、移動しながらの運用が可能なミサイルです。このミサイルを運用する部隊を南西諸島に配置し、押し寄せるだろう中国艦隊に備えようとしており、最終的には、有効射程を1500キロメートルまで延伸させ、地対地ミサイルとして、中国本土の基地も射程に収めようとする計画があるとも推測されているのです。防衛省は、2020年に、新しく、ミサイル運用部隊を編成して、南西諸島への配備を開始スタートします。2019年3月には奄美大島、2020年3月には宮古島、2022年には、石垣島に、それぞれ部隊を配備して、30万1302両ミサイル中隊を、その指揮下に編入する計画を立てているそうです。こういった動きの中で、肝心の奄美大島地元住民の反応ですが、いまいちらしいです。ここは、安全保障の最前線とも言うべきところなのですが、300日対艦ミサイル中隊が配備された、瀬戸内分田室地では、この島が安保最前線と言われても、現実感はないと、ミサイル部隊配備への警戒心が、ほとんど感じられません。逆に、歓迎ムードの方が強いのです。というのは、部隊配備による経済効果が大きく、奄美市、瀬戸内町の建設会社のうち延べ58社が、147億円の受注をもらえたことで、人手が、不足の声が上がるくらい、地元への還元が大きいようです。しかし歓迎する声だけではありません。一部の地元住民は、ミサイル基地整備への不安を訴えています。
地があれば攻撃目標になって、島にミサイルが撃ち込まれたり、空爆や艦砲射撃などもあるかもしれないと、警戒する意見も存在するのです。確かにこういった反応は、アメリカ軍や自衛隊が、新たに基地を作る場合には、必ず出てくる話ですが、基地がなければ、島の住民は、安心安全で過ごせるのかといえば、残念ながら決して、そうとは言えません。なぜでしょうか。中国は、奄美大島も含む南西諸島を、アメリカに対する防衛線とみなしていますから、有事の際には、これらの島々に先制攻撃をして、占領することは明らかです。ということは、基地の有無に関わらず、中国軍の基地を、造成可能な面積のある島は、すべて攻撃対象になる。ものと考えなければならないということです。前述の西南諸島に配属される地対艦ミサイル部隊は移動できますから、万が一の場合には、人里離れた山岳地帯などに移動して、敵の攻撃から自衛することは、中国軍も熟知しているはずです。基地や駐屯地へ、多少の攻撃があったとしても、一般人の生活圏へ、大々的に攻撃することはないだろうと見られています。基地に反対する南西諸島の人々は、基地があるから攻撃されるのではなく、この島々が中国にとって戦略上、本土防衛のためにも絶対必要な場所だからこそ、占領しようと攻撃してくるのだと理解してもらいたいと思います。日本列島が移動できれば良いんですけどね。もう少し中国や韓国、北朝鮮から離れていたら、日本文化の形は違っていたかもしれませんが、太平洋戦争の形も違っていたのではないかと思うのです。